今日は練習場でできるスライスを直す練習の仕方をワンポイントでお伝えしたいなと思います。今日のワンポイントは、普段だとドライバーの構える位置があると思うんですけど、今回は靴1個分ぐらいを開いてハーフショットで打つことです。やってみます。このように狭くしてなぜ打つかというと、足を広げれば広げるほど体で振ることはできるんですけど、ちっちゃくなるとどうしても手で動きやすくなっちゃうので、体を動かすっていう練習のためにぜひやってみてください。